どうも、ちぬこチャンネルです。今回は初めてのポイントでぶっこみ釣りです。竿を10本出したらどのぐらい釣れるのか検証してみます。ずっと作ってみたかった福岡県の郷土料理にも挑戦します。今回はロッド10本、そしてこちらでリールが10個、すごい数ですよね。今からね10セット作っていきます。今はね日が落ちるちょうど30分前ぐらいです。あとねこの場所はですね、私初めて来るんですけれども、マムシが出るというね看板を見つけてしまいました。いやー、後ろ草むらなんでねめちゃくちゃ怖いです。一旦ね竿を全部仮置きしました。これから仕掛けをつけていきます。ぶっこみ用の仕掛けです。重りは10号ね。いや、竿10本出すのもめっちゃ大変でした。あっという間に暗くなっちゃう。もうね地合いが来てしまうので、早く仕掛けをすべてにつけなきゃいけないですね。餌はミミズと、それからアユです。川の魚はね、アユ大好き。はい、竿10本セッティング完了しました。正直ね準備だけで1時間近くかかっちゃいました。あとは当たりが来るのを待つだけです。なんか怪しい竿がいっぱいあるな。とりあえずこれは来てますね。これはなんかこの左側に当たりがあるんで、ちょっとやってみる。あー、違うな。よし、安定してなかったのかな、餌が。結構ね川の流れのあるところなんで、やりやすいところを狙って、来てたよね。今来てたよね、こっちの右の竿。あれ、左もわかんない、どっち。全部怪しく見えるよ。ちょっと右からやろう。あれツンツンってしてたんだけどな。ありゃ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 、ないですね。こっちはなんか来てた？わかんないな。いや、ちょっと待って、意外と川の流れで動いちゃうので、しっかりね入り込んでからやり取りかな。ちょっとね照明がついてると当たりが来ないかもしれないんで、照明を消しますね。来てる。動いてる。なんか当たってる。来た。お、何これ。魚。出ました。ブルーギルがいるんですね、この川。根がかりしてる。草だなこれ。なんかいる。なんかいる。ダメ、横のと一緒になっちゃう。来た。やった。根がかりかと思ったらちょっとちっちゃいね。ちっちゃいよね。少しね小さめのですけど、うなぎが来ました。根がかり外そうと思ってグッと引っ張った瞬間に、多分穴から出てきたんでしょうね。小さいんでね、これは後でリリースしようかと思います。よし、来た。何やったでもちょっとちっちゃいけどやった。うなぎ来ました。2匹目です。でもねやっぱりちょっとちっちゃいサイズ。いや、もっと大きいの釣れるように頑張ります。今のところ当たりが連発してます。地合いみたいですね。出てきた。引っかかってない。モクズガニだ。カニが餌についてきてる。当たってる。モクズガニで遊んでたら当たってた。
待って、モクズガニはちょっと来てます。来てます。あ、バレたー。バレたバレたバレた。今めっちゃ来てたのにバレた。うわ、残念。よし、捕まえた捕まえた。モクズガニ、痛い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 。捕まえた。捕まえました。モクズガニです。ほら、これがいっぱいね、隙間にいるんですよ。今ね、なんか知らないけど出てきてましたね。いっぱいいる。ほら、あそこの隙間とか。はいやりました当たってる。めっちゃ当たってる。当たってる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 。何？ちょっと待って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 。今なんか見えたよ。なんか見えたよ。なんでドラグが違うか。何これ。でかい。嘘。ちょっとラインを手で取るしかない。強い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 。でかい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 。ほほほほほ。はいはい。でかい。でかこはでかでかいでかい。すっぽん。めちゃくちゃ大きい。びっくりした。よいしょ。取ってあげる取ってあげる取ってあげるから取ってあげるから取ってあげる。びっくりした。噛まれた噛まれた噛まれた。びっくりした。いやいやいや、怖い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 。はい、取れた取れた取れた。危ない危ない。逃げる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 。ちょっとバイバイ。びっくりした。すっぽんここにもいましたね。やばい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 どうなってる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 。いやよいしょ。来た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 。びっくりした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 。来た。やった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 3匹目です。ちょっとだけいいサイズ。やったやった。なんか来てるなんか来てる。いるなんかいるよ。いるなんかいる。なんかいるよ。なんかいる。何これ。何。マジ来てる来てた。来た。やったでかい太い大きいやったー。うわ、ここにでっかいカニがいます。よっしゃー、捕まえた。よっしゃー、捕まえた。よいしょ捕まえました。すーちゃんただいま。すーちゃん今カラーをしております。ちょっとね、後ろ足で目を描いた時に目に傷がついちゃったので、目薬で治療中です。なので触らないようにね、カラーをしてます。ピンクライオンちゃんです。はい、ごめんね。早く直そうね。今回の戦利品はうなぎ、そしてこれ怖いモクズガニです。ハサミの付け根に細かい毛が生えているんですよね。これがモクズのように見えるからモクズガニと言われています。うなぎもカニも3日間泥抜きしました。カニをお酒で締めていきます。よし、お酒を入れて蓋をすぐしますよ。蓋
たこっちでいこうか。いけるかな。暴れないでね。お酒。怖い。いや暴れるよね。ごめんよ。はい、オッケー。やった。これで30分ぐらい置いておきますね。怖かった。よし、そろそろどうかな。まだ全然元気じゃん。よし、一旦お酒を捨てて、今お水がちょこっとずつ入ってます。これでもう火にかけちゃいます。酒に強いカニでした。一旦弱ったみたいです。なので蒸しガニにしよう。いいかな。はい、茹で終わりました。はい、お皿の方に乗せていきます。蒸しもくずガニ完成です。美味しそう。真っ赤か。熱そう。体の割に足はちょっとスリムで毛深い感じ。よいしょ。おほ。味噌すごいよ。なんか色も濃いオレンジ色っぽいカニ味噌だ。いただきます。うわ、味噌濃厚。びっくり。身もちょっと食べづらいけど味が濃くて美味しい。すごい。旨味の詰まった味ですね。これはお味噌汁とかだしもかなり出そうな濃厚な味です。ただやっぱりね、ちょっと食べる部分は少ない。はい、アサヒスーパードライのミニ缶です。ほらこれ一緒のポーズで乾杯したいと思います。それでは乾杯。美味しい。味を変えてネギポン酢。美味しい。最高。ネギポンあった方がいいね。カニの旨味と甘さを引き立ててくれる。殻だらけ。すーちゃんおやつあげよっか。すーちゃんごめんな。ちょっと待って、ジュカジュカしげちゃる。よいしょ。はい、今回のおやつはチャオチュールマグロ早いマグロ&タラバガニ、私はモクズガニ、すーちゃんはタラバガニです。すーちゃんタラバガニいいね。どっちが美味しいかな。好きだね、本当に。必死です。よし、おしまい。おしまいです。続いてお米を炊いておきます。うなぎの方はね、1時間半ぐらい冷凍庫に入れて仮死状態になってます。背開き腹開きどっちでもいいんですけど、背開きにしときますね。エラのあたりを止めておく。この表面のヌルヌル成分はムチンといってね、毒性があります。これを触った手で顔を触らないように気をつけましょう。骨がねちょっと立体的なので一発でいかずに何度かねこう包丁を入れるとさばきやすいですね。内臓を取って骨を取りますね。包丁の角度を上に上げるような感じです。よし、こんな感じです。そんな上手じゃないですよ。自分で食べるんでね、骨を取ることができれば OK ということにしときましょう。ヒレをきれいに取りますね。膜に覆われた心臓も取っておく。心臓はまだ動いております。うなぎはね焼くとむちゃくちゃ縮むので大きめに切っといた方がいいと思います。串を打っていきます。指を刺さないように注意。よいしょ。はい、こんな感じでくるんくるん。それではこちらを七輪で焼いていきます。うわー、美味しそう。ひっくり返します。
通ってきた。表面がね香ばしく煙が上がってきましたよ。タレを塗って焼いていきます。そろそろいいかな。卵を割りほぐしていきます。言えた油を敷いて入れます。薄焼き卵、錦糸状に切っていきます。蒸らしておいた炊きたてご飯、ちょっと固めに炊きました。うなぎのタレ混ぜていきます。このまま食べたい。せいろの中にクッキングシート、茶色飯入れる。うなぎを贅沢にのせます。真ん中に卵、山盛りになっちゃったちょっとやっぱご飯入れすぎたのかな蓋をする。お水の入ったお鍋にせいろをのせて火をつけます。楽しみだ。よし、そろそろいいと思います。開けてみます。はい柳川風うなぎのせいろ蒸し完成です。福岡の郷土料理ですね。タレの染み込んだご飯にかば焼きと錦糸卵、ずっと作ってみたかったので食べるのが楽しみです。お水の中にうなぎの骨をがっつり入れて、肝も入れて火を通します。油浮いてる。すごい油。骨も余すことなく使います。お吸い物の素、味噌たっぷりのもくずがに肝入れて、熱々のお出汁を注いでカニ入り肝水完成です。もはやこれがおかずという感じ。これだけでご飯が食べれちゃいそうです。よし、できたと。はい、完成しました。美味しそうすぎるせっかくのうなぎなので日本酒を準備しました。白鶴丸をちなみに冷やしてあります。ギリギリまでいけ。ギリギリまで。わー、こぼしそうだよ、すーちゃん。それでは早速せいろ蒸しいきたいと思います。卵と絶対合いますよね。いただきます。いけるかな。うまい美味しい。やっぱりね、真夏のうなぎよりもちょっと柔らかい脂のりがいいですね。美味しい。めちゃめちゃうまいご飯と卵とすっごく合ってる。美味しい。めっちゃ美味しいです、これ。最高。合う。タレをまぶしたご飯もいいですね。うまいお吸い物もいきます。おいしい。ほっとする味。骨から上品な出汁が出てますね。美味しい。今までうなぎで作ったのがうな重、うな丼、ひつまぶし、うなぎ寿司、他にもね、もちろんかば焼きとか白焼きとかいろいろやったんですけれども、この食べ方かなり好きですね。錦糸卵がうなぎにもお醤油だれにもすっごくよく合ってると思います。あれ、つーちゃん
さっきのタラバガニチュールが美味しかったかなあ、これメスだ。うちこが入ってる。卵ですね、これ。美味しい。このチャンネルでも何回も取って調理してるんですけど、ドーマンガニ、マングローブガニとも言われてますね。そのカニ味噌にすごく近い味がします。ちょっと苦みがあるねっとりしたカニ味噌って感じ。おお、身が出た。美味しい。はい、ごちそうさまでした。今回は川で竿を10本出して釣りをしてみました。いや、結構当たりが多くて忙しかったですね。短い時間だったけどヒットも多くて楽しめました。でもやっぱり一人で10本の竿を全部準備して、もう全部見て、そしてやり取りして片付けてっていうのはね、すごく楽しかったけど大変でしたね。そろそろ涼しくなってくると思うので、日中の釣りにもまた出かけたいと思います。ちぬこチャンネルではこういったオリジナル T シャツなどのグッズを販売しております。 YouTube のトップページから見ることができますので、ぜひお気に入りを見つけてみてください。またメンバーシップの方も開設しております。撮影裏話や未公開話、そして詳しいタックルなんかもブログで書いております。ご興味のある方はご参加よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました引っかかっちゃうね、ここに